んですね。民主主義イコール多数決ではないんです。民主主義のイコール多数決ではなく、あくまでも多数決はそれを決定する手続き上のものであって、だからですね、多数派取ったんだから押し切られて当然だろっていうのは少し話が違うものなんですね。だからこそ何をしなければならないのか、多数派は常に少数派の意見を取り込み、そして自分たちはすでに多数派だということで担保されているわけですから、少数派の意見を聞き修正を行いという調整をやらなきゃいけないんですね。現在の国会は全く調整など行われません。で、一方的に多数派が決めていっていることは何なんだってことなんですけど、そのほとんどが金儲けに関わることだけなんです。政治って何ですか？皆さんから税金を集めてどう分配するかが政治ということは、金にならないことにも分配をしなきゃいけないってことですよね。当然です。支え合いの社会を作るためですから。けれども現在の政治はほとんど金にならない部分にはお金を回さず、逆にどんどんコストカットを始めていってしまっているような状況で、金になるもんってなんだっつったら、自分自身が、自分たちが権力を取るために国会に送り込んだ方々に対する、組織票や企業献金で送り込んだ方々に対する数々のご恩返しの連続だという話なんですね。よくわかんないわ、ざっくりすぎてっていう方のためにお話をしていきたいと思います。全ての諸悪の根源は選挙です。選挙、国政選挙において参議院衆議院投票率どれぐらい？6割ってことは4割の方々が諦めちゃってる。その投票に行ってる6割の中で特に頑張っている人たちに今最大限光が当たっている政治が行われている。誰が一番頑張ってんのって話ですけど、企業側なんですよ。大企業はむちゃくちゃ努力してます。自分たちの代弁者を国会に送り込んで、多数派になったら全部ルール変えられるんですよ。全てのルールが変えられるんですね。そうやってずっとルールチェンジ